JR 東海と JR 西日本によりますと、今日東海道新幹線と山陽新幹線は始発から平常通り運行する予定だということです。空の便は昨日、伊丹空港、関西国際空港、中部国際空港の発着便を中心におよそ580便が欠航しましたが、今日は全日空、日本航空ともに一部の便を除き平常通り運行する予定です。新幹線の駅や空港はお盆休みの U ターンラッシュのため大変な混雑が予想されます。